と一緒にいちゃダメ。その人は私の敵。ホタル。これは言わなきゃいけないことなの、ソラ。ダインと一緒に私を、アビスを阻止しないで。その人、ダインスレイブは最後のカーンルイヤ宮廷親衛隊末光の剣。500年前彼はカーンルイヤの滅亡を阻止できなかった。その時に不死の呪いをかけられ荒野をさまよった。彼が守ろうとした民がアビスの怪物になるのを見ながら。ダインがカーンルイヤ人だって？500年前に滅びたあのカーンルイヤ人？それに民が怪物になるって、今のアビス教団はカーンルイヤと関係があるどころかカーンルイヤの移民だったのか？ダインはお前の敵って何が何だかわからないぞ。いえ、もちろん空がいる場所が家だよ。でも私はまだ空と次の世界に行けない。少なくとも今はできない。アビスがカムクラを下す前にまだ天理との戦いが残ってる。聞いて、空、私はすでに一度旅をした。だから空も私と同じように終点にたどり着けばこの世界の淀みを見届けることができる。私たちはいずれ再会する。急ぐことはないよ、ソラ。待つだけの時間が十分にある。私たちには十分時間がある。言っちゃったぞ。そんなに悲しむなよ。きっとまた会えるぞ。いい方に考えよう。少なくとも手がかりは見つかったな。そうだろそうだろ。とにかく家族を探すためには七神以外にもダインが突破口に加わったってことだよな。ああ、でもあいつらが話してたこと難しかったよな。全部理解できたか？
か。じゃあもう一回整理しようぜ。まずはあのアビスの使徒、お前の妹さんを姫様って呼んでた。お前の妹さんはアビス教団を率いてて、アビスの使徒よりも地位が高いってことだな。一番高いかどうかはわからないけど。それとお前の妹さんが鎌倉を下し天理と戦うのが目的だって言ってたけど、どういう意味なんだろう。七神と七国を滅ぼすってことなのか。あとアビス教団の怪物はカーンルイヤの民が歪んでできた化け物だった。これは恐ろしいことだぞ。ダインはカーンルイヤ人で500年前に全てを経験した。でも怪物にはなってなくて、500年経った今ではアビス教団と対峙している。それってお前の妹さんが言ってたダインは私の敵って意味だよな。でもアビス教団の怪物が当時のダインが守ろうとした民なら、どうしてダインはアビス教団と敵対してるんだ。それに一緒に探してた妹さんもどうしてアビス教団に協力してるんだろう。おう、そうだな。ひとまず元気出していこうぜ。オイラたちの旅は終わってない。出発しよう。こんな嫌な場所から出て日差しの差す明るい地上へ。お前の妹さんが終点にたどり着けって言うならたどり着いてやろうぜ。旅人、一緒に行こう。